はい、みなさんこんにちは。はるくん、今日はなんとじゃじゃーん、全く見てないじゃん。はるくん見てよ1500円もしたガシャポン。はるくん、パパが回してきたよということで、プレミアムガシャポンをね1回回してきました。まあ全1種類なんで1回しかね回す必要はないんですけど、この全1種類のカプセルをね2回も3回も回す人はね、もうねコレクターですよね。じゃあはるくん、パパが回してきたこのガシャポン開けてみてください。投げんなや。もちろんね、ポップにあった通り仮面ライダーデモソードフォームが入ってます。だんだんガシャポン高くなっていくよね。ちゃんとボタン電池もね入ってますね。これで光るんだね。じゃあね、組み立ててみましょう。こんな感じで電池のパーツを胴体の中に入れていきます。入った。はい、簡単にね組み立てることができました。いいね。はい、完成しました。仮面ライダーデオソードフォームになります。かっこいいね。でもね、やっぱりガシャポンなんで可動部分がねないのが残念ですよね。そして光らせる場合はね、もうあらかじめ点灯スイッチを入れてセットしないと光らないみたいです。要するに光ったらもう光りっぱなしっていうことだね、電池がなくなるまで。発光させると綺麗にね目の部分が光りますね。やっぱり光り具合はめちゃめちゃいいね。ただね、オンオフがいちいちね胴体を開けないとダメっていうのがねちょっと難点ですね。どうだった、はるくん、1500円のプレミアムガチャ。1500円の価値あった？本当に？本当？最強といった感じで、今回はプレミアムガシャポンの仮面ライダー電王ソードフォームを開封してね組み立ててみました。皆さんもね1500円もするんだけど、気になった人はねぜひチェックしてみてください。それでは皆さん、また見てくださいね。バイバーイ。